こんにちは。今回紹介する美少女は柿はるかさんです。この動画では柿はるかさんの生足、制服、タンクトップなんかの得た写真を紹介しています。この女の子さんはめっちゃスレンダーでスタイルがとにかく良いです。顔も普通に可愛いですし、さすがアイドルだななんて思うほど。足もめっちゃ綺麗ですし、太もももめっちゃセクシーです。良い感じに肉体があるグラビアばかりでした。動画最後に一番の得た写真を掲載しています。どうぞ最後までお楽しみください。乃木坂46のメンバーとして活動している柿はるかさんの DLT の画像や過去の制服やタンクトップ姿を比べ、あの絵の写真をスリーサイズやカップサイズなどプロフィール情報と一緒にお届けします。いいなと思った柿はるかさんの写真があったら高評価ボタンや柿はるかさんのこの写真が好き、ここが好きなどをコメントで教えてください。キュートな上に花があるのか柿はるかさん、あまり露出をしていなくてもなかなかに見応えのある画像ばかりです。中には生足まで見せている画像もありますが、ほとんどは着衣の画像がメインです。乃木坂46のメンバーでもある柿はるかさん。2001年8月8日生まれ、出身は大阪。育ちは、栃木県。身長166センチ。スリーサイズ非公開。推定 B カップはスレンダーディボディです。乃木坂46の4期生で、次期エースとして期待されている逸材であるだけあり、スタイル抜群で清楚、女子好きにはたまらない見た目をしています。小学校5年生まで大阪で、それから栃木に引っ越しをしたそうです。2018年坂道合同オーディションに応募、合格をしたことをきっかけに芸能およびアイドル活動を開始。同年12月乃木坂464期生を見立て会見を披露され、2019年7月から本格的に乃木坂46のメンバーとしてデビュー。その後4期生のメンバーをはじめ先輩メンバーとも切磋琢磨をしながら活動を行い、乃木坂46の25番目シングル「幸せの保護色」主要子の4期生楽曲 IC ではセンターを務めています。2021年4月からはラジオ番組スクールオブロックの番組内コーナーで木曜レギュラーにも就任をしています。容姿も絶妙な可愛さを放っていますし、身長も166センチと高めなので、今後はモデルとしての活動なんかも増えてくるのかもしれないです。今後の活動に期待をしたいと思います。そんな柿はるかさんですが、趣味はイラストを描くこと。もともとアニメーターを目指していた時期もあったそうです。ブログやウェブサイトでもたびたびイラストを公開しているんだとか。今の時代のアイドルはアイドルの先を見据えて活動をしなければいけない天井があると思いますが、乃木坂46を土台にしてモデルでも女優でもアニメーターでも何でも良いので名声を上げてもらいたいですね。すでにクラリアも出していて透明感あふれるセクシーな姿を見せてくれていますが、まだ水着グラビアは解禁されていないので、乃木坂46恒例の乃木枠井の絵の写真集を発売してくれることを期待しましょう。二十歳の節目には写真集を発売して水着解禁してくれることを期待して待ちたいと思います。スレンダーな美脚にビニューと想像するだけで興奮すること間違いなしでしょう。では柿はるかさんの絵の写真たちをナレーションなしで見ていきましょう。
かがだったでしょうか。これからも美少女情報を発信していきますので、高評価やコメントよろしくお願いします。また応援しましょう。